1でございます。コルグ DW6000。 まあね、このストリングスはね、ほんといい音。あのライル・メイズがね、よくパッド・ミスニーグループで使ってた。で、あのプログラムブルデジタルウェーブフォームシンセサー DW6000 って書いてますけど、ポリシックスでが出た時、あれアナログだったんだけども、これアナログのフィルターの部分とかアナログで、で波形が、オシレーターの波形がデジタルの波形になったというのが DW なんですね。だからもう今フィルターにここアサインしますけど、もうキレがいいこと。すごいです。抜群にいいですね。この上位機種で DW8000 っていうのもね、出ましたけど、いろんな音色聞いてみましょう。ブラスも、いいですね。ちなみに今レキシコンのリバーブとかディメンションとかステレオのディレイとかを加えてちょっと料理してます。今時の感じね。実際レコーディングでもこんな感じでね、エフェクターつなぎます。ここにね、プログラム名も音色名が来てんだよね。まあ、今度13にしてみます。13アコースティックピアノ、普通はタッチレスポンスはないんですけど、やっぱ波形が複雑な波形使えてるんで、ね、こうあのピアノっぽくもなりますね。さすがでね、便利なのがこのバンクホールドっていうのがあって、1 の、 あの、ね、位をこうホールドして、また一気につきましたね。ポッチがつきました。そうするとこれ一発でここに選べるという。グチェロ、もういい感じじゃないですか。これ LP、 このままタッチレスポンスがついたらもうすぐ使えるね。録音のポリフォニックですね。バイブ、
なるほど。ジョイスティックはピッチ面です。で、倒すと、前に倒すとビブラート、で、後ろに倒すと VCF のモジュレーションね。ボリュームとチューニングがあって、ここポリモードというかポリの1と2があって、ユニゾンがあって、ポリの2の時には次のトリガーが来たら前のリリースは切るっていうモードなんで、ね、ポリの数っていうのはね、ポリの1をそのまま残す。うん、なるほどね。これはジェットプレーン。なるほど。サックス。アコースティックギター。チェレスタね。うん、神聖ベルという感じにも聞こえますけど、いいね。フルート。シンセドラム。ヘリコプター、うん、まあまあかな。はい、クワイヤの音を厚くします。ジンベ。ハイストリングスね。なるほど、このようにね、いろんな音色が入ってると。やっぱこういう波形の面白さ、PCM になる前のいかに多彩な音を出すかっていうね、アイデアのもとで、こういうこういう波形が来たんですね。本気トーク。はあ、
るほど。これはサンダー嵐。いろんな多彩な音が出ますね。今見るとデザインも新鮮でなかなか良いですね。ということで、コルグ DW6000 プログラマブルデジタルウェーブフォームのシンセサイザーでございました。